回は12月の調整で効果時間が 9.20 カウントになったアンコモンカユー。最初は猛角型を考えとったけど、序盤取られるリードを取り返すのが厳しく感じたから、個人的にはわら型が一番手応えあったよ。まずは恒例の使用感と戦況やけど、忌憚のない意見で言うなら3つの欠点が致命的で、上位帯では収容しにくいけど少々未満では勝てるカードやな。今バージョンはバランスよく使えば勝てるほどのパワーデッキがないから、友人のプレイや配信を見とっても階級ごとにデッキの分布に違いを感じるから、例えば大位から他者では序章は多く見るけど、覇王以上になると損傷コンワラが出てくる印象や。そしてこの回門内序章にはガン有利で、損傷コンには霊も足もで。2つ目の欠点はコストと計略のミスマッチやね。今さっきのサンコスやり兵は高い向上力を生かした4から5枚デッキでの運用が基本とされとる。例として同じ群雄のレアプレイを渡す計略やのに、最も見るのは4枚白馬写真での採用や。そして3つ目の欠点はシンプルに他のサンコス武力中やり兵と比較した時のスペックの低さやね。他の計略をメインに据えつつ採用するには原始目やから、できる限りメイン計略想定で組みたいところ。長所は指揮音で武力20になれることと、味方は撤退して本人は好調術車輪やから敵上に張り付くだけという圧倒的な操作量の少なさや、そういった理由から年末年始の飲み会帰りや疲れとる日に気軽に消耗めがけて全出しするのにちょうどええで、やることが決まっとるし、車輪は浅っ差しややり出しの精度の必要度が低めやから、初めてから気が浅い人やブランクのある人にもある程度おすすめやね。根拠になるデータとしてこのカードは実装以来上長対決に登場したことがないけど、12月4週から5週の再ポイントはゼロなんだな。それだけライト層から愛されるカードってことや。そのポテンシャルを引かせるのはちゃんと扱えた場合よ。そういった意味でこのアンコモンカユーは扱いのフォーブルが一気に一種の簡単なことから詰めと言っても英語の知れんな。計略の解説に移るで、横島鬼の闘争は範囲内の味方を切る大車輪戦法で、1部隊で無力プラス10、2部隊で高調術効果、3部隊で車輪ダメージ上昇や、守りで2部隊切りしても意味がないことには注意やな。自身が撤退しや推定地力やり兵であることや計略の性質上、復活燃焼弾をつけとくのは必須やで。このように速度の上がらへん団体車輪では道案内でも逃げられるのが分かりきっとる。そういう場合は極力収む上力の高い箇所を追うで。
や砕け。味方を切る計略の性質上、友軍挑戦との相性は抜群に栄誉。この戦に神明を落とす。家畜の勢いで突き進め、天下を一つにするために。見せてやるぜ。すだちの敵です。答えよ。突撃ザと思って。攻撃解放マスター。君は攻撃解放マスター。ここも白ゲージに差があるから、相手の特効果のある部隊が駆け足で守るべき場面よね。死が砕け。邪魔なものは残らず消し去ってやる。まだ血が必要なのか。突撃。散るわけには。とどめだ。太陽消える。というわけで、1試合目はその計略が最も機能した試合や。今回は3試合取ってきてるから見てくれると嬉しいわ。
なんか、つまんな。でも、この試合の見どころは終盤なんや。決して、一騎打ち系だけどちゃうんや。処刑する。求める者を報いに破滅を与えよう。すだちの時です。見せてやるぜ。あれあれれ、我の妖術で蹴散らしてくれ。
成する。俺はよかれと思って。自由を磨き決戦に挑むのです。イチルの希望を胸に敵の刃を砕くのです。この試合は相手の脅威を同数値の6段と勘違いしとって、あれ相手の脅威上昇値高くないとか慌てとった試合や。それでも花武士が何とかしてくれるから経歴のパワーを見てってや。正直脅威とかレモンみたいに同じコスト同じ兵士で見たスペックのカードを3周以上出すのはややこしいから勘弁してほしいんやけどな。全てをここに。
くの命運は断たれていない。では、策の通り。止めろ！俺は良かれと思って。おのれ、補修を急げ。ヒーローの道で決めことをなせるんです。おみえる組み、そして死ぬ。散るわけには。死が砕け、血しぶきを上げろ。巣立ちの時です。答えよ。おのれ、補修を急げ。勇気の力に進め。我が策、我が軍略、すべてをここに。そして死ぬ。俺は良かれと思って。離せ。ご視聴ありがとうございました。あるか試合に持ち込めれば強みの出るカードやと思うし、安定よりも大胆にやりたい人におすすめの計略やね。